お疲れちゃんさんです。負け作23日目やっていきたいと思います。さあ、ということで、前回ね、5500行って、今日は55からやっていくということで、もう少しでね、6000ですね。はい。で、今日なんですけども、まあ、今、タワーレベル9でもう10になる寸前ということで、なんとね、トークンで、コウモリとタラババをもらったので、ユニレベを上げれます。なので、タワーレベルがね、10に上がります。そして、なんと、これやばくないですか？シーズン終盤スペシャルってことで、もうなんか俺に6000行けよって言ってんすよ、運営が。はい。セール来ました。なので、セールは買っていいというルールがあるので、全部買います。なんで、こっからさらにウルトラ、レア、ノーマルが全て1ずつユニレベル上がります。ということで、課金していきたいと思います。さあ、ということで、今日からね、もうタワーレベル10になります。で、今まで9だったんで、もうタワーレベルね、10までとしか多分当たったことなかったんですけど、多分今日でタワーレベル10に行くと多分ほんの11、12とか、なんなら13、14ゾーンと当たると思います。さあ、宝箱もちょっと一旦全部開けて、こうワイルドカードとかもね、まあ意外とね、結構大事になってくるんでね。いや、5500ガチで怖いです。本当に怖いです。もう僕が一番ビビってます。今もうバトル行きたくないんでね。よし。でさ、コウモリ12。これでタワーレベルがね、上がります。さあ、タワーレベル10来ました。いや、怖え。こっから対戦相手のね、レベルが全員高くなるんでね。まあ、タワーもですね。まあ、なんですか、僕もね、先ほどセールで買った指南書とかで強くはなれるんで、まあ、そこはちょっとお互い様かなっていう。で、指南書がノーマル2個、レア1個、スーパーレアが1個ですね。さ、ノーマル2個はさすがにコウモリ14だな。コウモリ14で、もうこれは間違いないでしょ。さ、コウモリが、急に、前回まで11だったのに、10になります。えぐー、ガチでやばいですね。さあ、コウモリ14です。てか、なんならもうなんか、6000って言わずもっと上目指せるんじゃないかっていうね。で、墓石はもうちょっと自力で上げれそうなんで、さあ、ファイボを上げてく。さあ、ファイボ12。で、スーパーレアない。ウルトラはちょっと足りない。メガネイト上げます。メガネイトです。いや、マジでメガネイト完走です。えぐくない？えぐくない？ね、負け作、なんか負ける要素がさ、今までやっぱイニレベとかで結構あったんですけど、もう普通に関数2枚っていう、負けないよね。さあ、ということで、使えるものは全部使いました。これでね、やっていきたいと思います。あ、待って、左上これ忘れてた。これ負けます。さあ、これ俺が使ってるやつ来たら熱いな、マジで。お願い、なんでもいい。インドラ来たらガチで熱い。ガチで熱い！あー、でしょうね。まあ、さすがにね、そんな強くはいかんな。ということで、いきたいと思います。現在、無敗で5500です。よし。さあ、タワーレベル11、はじめまして、こんにちは、どうも。今まで僕、タワーレベル10までしかしたことなかったんで、タワーレベル11ははじめましてですね。まあ、1個上ぐらいならね、なんか別に今まで通りかって感じかもしれないんですけど。いや、このメガネって魚ちょっと良くないかな。マスケ12、怖え。ガチで怖え。負けずに5500って凄ないでも。ね、無敗っすよ。ウィザードめんどいな。一旦ステイだな。いやー、結構いたるしてくるけど、メガナイト14、えぐ？ちょっと待って待って、飛べるんじゃないあんた。いや、相手もでも、結構えぐめだな。そこは一緒だったな。うん。せやなめ。さあ、スケで処理をしていく。いやー、これマジで負けたら終わり。現在5-5ね。いや、6000生きてー。6000。いや、墓石ちょっと弱いね。まあでもコウモリ完走したのちょっと熱いな。あ、めんどくさい。いや、これしかもコウモリで墓石にルート矯正してる。うまくない？いや、これはそうできたから言ってんでしょって言われるかもしれないんですけど、ちょっと狙ってます、ちゃんとは。さあ、バルーン、やなめ回ってないよ、これしかも。あー、やばい、待って、これこの辺のトロタイから相手うまい、うまいっていうか、なんかシャシャって攻めてこないですね。シャシャってとか言って。ね。まあ、でもメガナイトインド、ウィザードいないサイクルは強いんじゃない？メガナイトコウモリでもだけど。まあ、バルキリーとか見たけどな。コウモリまであいつ。もう14レベコンビ。いや、512だから飛ばない。うわ、ちょっとめんどくせえ。で、インドはバルーン相手なんですけど出していいですね。墓石5で気合で守るっす。やばい。
怖え。ちょっとタイブレイク、タイブレイク。いや、めっちゃいい。ナイスナイスナイス。あ、怖い怖い。マジで、これ、一戦一戦ガチでやばい。で、タールビ11なんか、あれだね、HP 高いね、タワーの。いや、ボス高すぎた、やべえ。いや、この決めがな、なんか、あんま良くないんですけど、なんか、バルーン相手に、対空を裂きにくいっていう、ちょっとあるっすね。さすがにこれ5打っていいな。で、ちょっと上手いやん。ヤナーメタルだったんだね。フリーズ来たら5打ちます。待って、これやばい。待って、耐える耐える耐える。怖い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 。ちょっと待って、入る。ファイボ228。おいおいおい、これガチで怖い。あれだ、そう、スケルトンですよ。スケルトンがタワー一発じゃないんですよね。そうだから、あれがマジでゴブリンの群れなんですよ、僕からしたら。ゴブギャン、もうゴブリンの群れ。いや、ガチでやばい、化け物なんですよ、あれ。いやー、あれだけマジで気をつけなきゃな。さあ、まあ、宝箱の鍵あるんで、開けちゃうか。いやー、やべえ。怖すぎる。怖すぎる。常に最多更新してるんでね。6000行きたい。ふぅ。一旦5700ぐらいまでね。さあ、集中。ガチで集中です。樽も避けない。墓石も避けない。なんなら避ける。いや、樽は避けるな。うわぁ。タイミングかぶるの渋。いやだ、メガネット14熱い。正直メガネット14マジで熱い。やめて、ザップやめて。祈ることしかできん。うん。いやー、しっかり打っと思ってんね。いやー、このね、タワー10だね。メガネ、ユニットは高いんだけどね、俺。さあ、コウモリはさすがにワンパンできる。よかった。コウモリこれ2発かだったらさすがに泣く。ふぅー。さあ、ホグね。ホグっちゃんね。墓石1個高めにして、両サイホグ受けれるようにして、あとタイブレイカーですね。相手がインド、ウッドとか持ってると、僕のダメージが通んないので、いかにしてダメージ通すか。うん。いやー、これ美味しいんだけど、いや、逆行くの、逆行くのもいい。何逆行こうとしとんの。いやー、これケツメガから形組むか？逆サイメガでもいいけど。いやー、一旦冷静に行きます、サイリキ。冴えたら俺のコウモリが結構きついんじゃない？で、ウッドだったんで、間の対空枠っすね。なんだったっけ、覚えてねえな。普通このコウモリが無双するんですよ。うん。で、ウッド多分まだ回ってないんじゃない？いや、回ってるかな。もうか、あれ？いや、熱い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 。さすがに5打つ。ネクロ14は、お前邪魔！やれ！よし。ああ。こう見るとね。こう見ると、いや、おめえがないでジオンバケモンちゃんってなるんですけども、こう見なかったらね、やばいんで。普通に、絶対通んないんでね。さあ、まあ、ここはめがないと回すか。よし。いや、でもマジでさ、これ、奇跡じゃないですか。だって、これ、セール来てなかったらさ、普通に今日タレベ1個上げて、結構積んでた説もね、あるんですよね。偶然奇跡的に勢力降ってきましたね。いやー、めっちゃいいタルババ。熱い。いやー、マジ。いつ散ってもおかしくないっていう。もう一回も気抜けないっすよね。もうこうなっちゃったら。あとね、ウッドとかヤナメを持ってない相手にね、出会えないっすね。なんかさ、なんだろう、もうザップ持ちとか、もう来てくれたらいいのに、もうみんなね、絶対ウッドかヤナメ持ってんすよね。あと、エレキの使用率も謎に高い。なんで？さあ、まあでもこれはね、まあただ、守ってれば勝てるんで。で、あとそう、僕の理想を言うと、あれなんですよ。その、なんだっけ。あれなんですよね。理想を言うと、スケの枠をね、エレスピにしたいんですよね。相手のやっぱコウモリとか、それこそスケラか、抜けがやっぱきついんで、ちょっとエレスピ欲しいんですけど、
ユニレベル的なところでね、今スケですね。でもスケもそんな高くないんで、ワンチャンエレスピンできたらなと思ってます。さあ現在5567、ガチで怖い。さあ来た。いやでもターレベルあれっすね、なんか11位としか当たんないっすね。うん、まあ、ユニレベルはでもまあどんぐらいもカンストとはね、まあ、当たるようになってきたんで、わあこれちょっとやばいっすね。ウォールブレイカーウッドでしょ、俺の攻めが通んないかもしれない。ああまあまあ、俺のタルのレベルこれなんぼだっけ。ああオーブンか、子役は初めて当たったっすね。あタル13なんで多分カンストのタルはね守れる気がする。これちょっと壊します、邪魔なんでね。いやーこれ許容はねしません。うん、普段なら許容するっすけど、格上のファイスピか。いやーだるファイスピ野郎やん。いやさあボスキでもなんか銃ウォールブレイカー一発でやばい、怖え。うん、ウッドだったんでこれおずらすと多分ワンチャン空振るっすね。これ縦線12めんどくさいな。いやこれも好きで守んないといけないのがねちょっと渋いっすね。ふう、いや落ち着こう。相手の攻めはねまだ把握できてない。いやオールブレイカー一発ぐらいなと思ったんすけどね、受けたらやばかったかな。さあうわ痛い、いやマジやばい、笑えん。今回手前っす。よし、いやこの前と後ろにね、うわ分けるの大事なんですよね。いやなんか今回ないと上手くね。うわ待ってガチやばい、なんで。なんかウォールブレイカーがサイクル早いですね。ファイスピ使った。いやめっちゃいい、めっちゃいい、なんか入ってる、なんでなんでなんか入ってる、なんか入ってる、ラッキーラッキーラッキー、マジラッキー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 、なんかラッキーで勝てそう。こんなことがあっていいのか。いやしかもなんかロケット押し、えめっちゃラッキー、なんかめっちゃラッキーめっちゃラッキーめっちゃラッキー、えマジラッキー待って待って、本気でラッキーなんだけど。今のなかったらさ結構積んでたよね。まあ積んでるは言い過ぎだけどさ。いやまあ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 、いやでかいよ、でかいでかい。もう勝てば何でもいいからぶっちゃけ本当に今俺勝てば何でもいい正直。さあいやでも延命とかもねちょっとしようとしてくるんでね、ちょっとやるっすよね。おい、さあしっかりファイボール守って、もうここの爪で勝っていくっていうね。いやーしかも回転オーケー、インドレで落ちたっすね。ふぅ、いやー怖すぎ。さあこれで5600到達かな。いやー到達じゃないのか。お到達到達、熱い5600到達です。ナイス俺、しかも上位リーグに昇格。でもこれ何ももらえないんだよな、なんかくれ俺にセール欲しい。さあもう一戦いきましょう。5600タワーレベル11ですね。でも12は当たんないっすね。でトルネも多分今のところ1回も当たってないんで、定位置キングドされて、あーこれちょっとメガネとないサイクルやばいな。ちょっと待ってこれ悩むっすね、いろいろ。これインドラは置いてもいいんですけど、エレキで踏まえるときに死んじゃうんで、低めで一旦冷静で待ってからの、いやメガネとる踏みてーが冷静にファイボム打っちゃう。いやーまあどっからどう見ても過剰防衛だろってなるんですけども、まあ負けないことが大事っすよね。さあメガナイトネクロ、うんコウモリ厄介ですねマジで。うわいやこれさすがにメガナイトまで待っていいな。スケとか出してさザップとか打たれるのが最悪ですからね。でネクロのサイクルが多分間に合わないはず。いやゴブリンバレルはワンチャンだな。いや、吹き矢か。めっちゃ強いやん。いや、でも飛べる。マジで飛べる。いやー、ナイスゴリラ。いや、コウモリやべ。ダメージ負けてんな、今。ボス的ファイボスっすね、ホグ。ファイボスコストねえやん、俺。ボス的ファイボスっすね、コストねえやん、俺。ちょっと待ってくれよ。
いやー怖すぎー。これ1個上にします。こうすると逆サイドの方がもつれるんでね。いやーこれスキャマ出しちゃうか。矢とかなんかザップとか打たれたら目がないってぐらいだ。よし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 。さあうざめのね樽がね俺結構攻めとして使えるんでね。あーこれはいいっすね。メガナイトからのインド踏み、んインドからのメガナイト踏みですね。そうができるんでこの状況はもう俺からしたら美味しいっすね。でしかもコウモリが14なんでこの相手のコウモリを蹴散らせる。あーザップ使う。あーこれ勝ったっすね。オッケーナイス。よっしゃー。いやーマジで怖いな俺。これ毎日これをなんだろう抱えながら生活しなきゃいけないっていう。なんか楽しいんですけどね、そのマクサクってマジでそう楽しいんですよ。楽しいんですけどね怖い。常にねなんか死と隣り合わせと言いますか負けがねもう真横にいるんでね。いやーガチで怖いんですけども、これ乗り越えてね6000いけるとさすがにやばい。もう6000いけたらもうね、ちょっと一人で贅沢パーティーしちゃうぐらい。6000はやばいな。無敗で6000今まで行ったことある人いんのかな。ね、ちょっと知りたいな。いたら抜きたいもん。いなかった場合俺がだって今んとこもう世界一ってことでしょ。無敗で6000、負けなし6000記録持ってますっていうね、ちょっと威張れるっすよね。いやーよっしゃ来た。さあ6000からのさらに1勝です。まあ、インデルベマジで今、メガナイトとかコウモリ、あんまこう、見た目わかんないかもしれないけど、上がったのマジででかいですね。さあ、ということで、ちょっとね、5630です。今日はここでね、ステイさせてください。怖いです。ということでね、また次回ね、こちら続きからやっていきましょう。いや、6000いけるかな？いけたらマジでバケモンです。いきます。応援お願いします。では、お疲れ様でした。またね。